最高。やりましょう。しまわないと大事なの。絶景だね。ねえ、最高。
れ動画にすればよかった。おこげ好きですか？真ん中待って、お米整えてから。青のりだね、ネギって言って。青のりこれ。ネギなかった。また来た？いいよいいよ。どう？いただきまーす。変なの映っちゃう。ダメだ。